しようかな。ふんふんふんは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 ぬるんぬるん。ゴー出てこーん。あ、へい。してるから。なんかサーバー混みすぎやろ。わー。ああ、席死んだ。ずんどこどこどこずんどこどこどこさあ行くぞ面白くなるぜ。出なけりゃ判断が悪かったってことだ。生きてりゃそこから学べる。今日の俺はついてるんだ。生き延びてやるぜ。私は恐れない。今までもこれからも。今回のチャンピオンです。よっこいしょ。どれにしようかな。了解。あそこはどうだ。オッケー。アムラスはっはー。んあ、いけてんかな。敵発見。はい。お、なんかいい折り方した。ちょっと待って。笑うしかないがな。回復中。でも警戒はしてる。すでにリング内よ。ファーストキル。ピストルってあんななんかクラッカーが破裂したような音すんの？だよなこりゃ。チャーニコってなんやねんな。ふざけてんかい。目がかゆい。ショーパナなんやったと思う？チャージライフル2丁持ちやで。かっこいいやろ。ちょっと待って、ほんまに人多ない？なんでこんな多いん？なんかイベントあんの今日。なんか今日イベントあるんですか？試合とかあるんですか？わかんないよー。バカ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 。準備 OK。 さて一仕事するか。
私を勝利に導く。さあ行くぞ。面白くなるぜ。出なけりゃ判断が悪かったってこった。生きてりゃそこから学べる。今回のチャンピオンを紹介します。負けるのはつまらない。だから僕は負けない。ジャンプマスター、俺らは高所恐怖症じゃないからな。助かるぜ。うリーダーに続け。この俺にな。向こうはどうなってるかな。バーストキル。なんか布団叩いてろうと思ってる。違う。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。すごい、全員リングの中だ。ヘルメットを発見。報告。レベル2。新しいキルリーダーが生まれました。誰かあの新しいキルリーダーを片付けてくれ。生意気だ。これは欲しい。ヘルメットを発見。レベル2だ。スコープを発見。ポップアップを発見。ショットガンボルトを発見。レベル2だ。標準ストックを発見。レベル2ね。ゲホン。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーか。すぐに変わってやるよ。ボディシールドを発見。レベル2ね。スコープを発見。スナイパー用だ。ありがとう。ハオハホハホハショットガンボルトを発見。レベル3ね。以外の武器はないんかな。ってみるか。 EVA8 を発見。警告。リング閉鎖中。もう次のリングにいるのか。勝利の香りだな。まるで拡張ヘビーマガジンを発見。いい例えばなんだ。まあいいか。拡張ヘビーマガジンを発見。
レベル1だ。開いてないやん。開いてないんだね。ケアパッケージを輸送中です。ケアパッケージ交換。ほら誕生日プレゼントよ。どうしようかな。じゃあ行こショットガンアーモー、ヘビーアーモー発見。ヘビーアーモー発見。う。フェニックスキットを発見。カットライトマガジンを発見。レベル2です。私のよ。ヘルメットがいる。スコープを発見。スナイパー用。ボディシールドを発見。レベル2よ。スコープを発見。スナイパー用。カーゴボットを撃った。ラウンド2。カウントダウンが始動。バレルスタビライザーを発見。レベル2ね。これが終わったら朝まで騒ぐわよ。のどか。戦闘もない。バレルスタビライザーを発見。助かる。頼まれてちょうだい。カーゴボットを撃った。騙されたな。LMG のスコープがいる。ノックダウンシールドを発見。レベル2ね。あと3部隊やん。順調だわ。新しい残る部隊は2つだけよ。チャンピオンは判断を誤った。新しいキルリーダーか。すぐに変わってやるよ。スコープを発見。近距離用よ。警告。リング閉鎖中。見つかった。攻撃を受けてる。シールドをリチャージしないと。撃たれてる。手当てする。し
シールドをリチャージしてるところだ。騙されたな。ケアパッケージ輸送中。おい見ろよ、ケアパッケージが来たぞ。撃たれてる。デコイを行かせる。シールドをリチャージしてるところだ。撃たれてるわ。必要ならヘルスドローンを使いな。かすり傷よ。ちょっと待って。ラウンド3、リングのカウントダウンが始動。全員リングの中だ。ナイス。エルスコープを発見。スナイパー用。ライフラインパッケージを要請するわ。攻撃が来た。ナンパが食らっちまった。ちょった撃たれてる。シールドリチャージ中。シールドをリチャージ中。シールドリチャージ中。さあ撃たれてるわ。騙されろ。コープを発見。緊急利用です。シールドをリチャージ中。シールドセルを発見。シールドをリチャージ中。騙されろ。ヘルスドローン展開中。ありがとう。攻撃中。リロード中。標的を発見。あそこに敵がいる。ラッキーって感じ。だ。もう次のリングの中だ。パッケージを輸送中です。聞こえる。ケアパッケージ。デコイを行かせる。気をつけて。攻撃が来た。ナンパが食らっちまっ敵が近くにいるよ。少し隠れるわね。た。デコイエスケープを使う。見つかった。撃たれてる。シールドをリチャージ。気をつけて。ダウンして。攻撃が来た。ナンパがああダメだこりゃ。難しいな。難しいな。難しいぞ。ふぅ。うん。
ヘクシー問題ないわ。ヘクシシステム起動。準備完了。あの笑顔のロボットと戦わずに済めばいいんだがな。冗談さ。あいつは大丈冗談さ夫。みんなと一緒でな。足しびれてきた。今回のチャンピオンです。こうさ、このさ、高さ出す方法ない？ないないかな。これかな。これやと、ああ、じゃあこの俺がジャンプマスターだぜ。これは高すぎな気がするな。今のやってる状況、みんなに見てもらったらえらいこっちゃって感じ。ドンパチはいきなり始まるから覚悟しときな。なんもないやないかーい。で、ヘビーアモー発見。ドカン。あったわ。ラウンド1リングのカウントダウンが始動。ラッキー、もうみんなポップアップを発見。ターボチャージャーだ。まあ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 。報告。新しいキルリーダーが生まれました。誰かあの新しいキルリーダーを片付けてくれ。生意気だ。報告。チャンピオンが撃破されました。ヘビーアモー発見。グラップルを使うよ。報告。キルリーダーが撃破されました。ヘビーアモーヘムロックを発見。標準ストックを発見。 R301 を発見。レベル2だ。私のよ。まあ。で、標準ストックを発見。いたぞ、すぐこれそこだ。は欲しい。ありがとう。よいしょ。ふう。ありがとう。スコープを発見。力になれて今のは忘れて。嬉しいよ。デコイで騙してやる。敵を発見。ドンピシャ。こっちにいいものがあるのかも。あっちへ移動する。一緒に戦う。応援が必要だろ。大当たり。はあ。もう次のリングにいるのか。勝利の香りだな。まるでいい例えはなんだ。
まあいいか。攻撃が来た。射撃開始。リロード中だ。敵発見。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ降下。報告。シールドをリチャージしてるところだ。新しいキルリーダー。あっちに敵がいる。助かる。リロード中よ。どういたしまして。僕も君が好きさ。あっちに標的よ。うん。あっちに敵よ。敵発見。攻撃を食らってる。シールドリチャージ。おっとしまった。シールドリチャージ中。テルミットグレネードを投げた。フラグを投げた。シールドリチャージ。撃たれてる。あーくそー、バレた。チェ敵に撃たれてる。攻撃中。ダウンしちゃった。チェ、バレてたか。これちょうどいい。これがな。足届いてるよ。失礼な。足届いてるわい。めっちゃ静かにやってるしな。ななななななな。猫に何してんって顔されてしまった。なあ。うーん。はあ。オクトレイン出発進行。俺はこういう遊びが好きなんだよ。いいだろ。
チャンピオンを紹じゃがじゃ介しますんじゃがじゃん。私の姿はわかるでしょ。見つけてみなさい。どれにしようかな。あそこはどうだ。ももももも。スピードを感じるか。最高だぜ。一体発見。あっちへ向かう。敵への攻撃を開始する。ロロングボウだって。脱落者の誕生だ。リロード中だ。俺を撃ってるのか。グラスを使うよ。いや、あれ次のリングまで遠いな。残っているのは僕と君だけだ。死なないで。あ、抜けた。攻撃を食らってる。リロード中だ。気をつけて。リロード中だ。ヘルミットグレネードを投げる。故障箇所を。敵を倒した。俺が片付けた。問題ない。いい腕だ。フラグを投げた。攻撃中。新しいキルリーダーには気をつけて。ダウンした。リロード中だ。標的が目の前にいる。デコイを行かせる。リロード中だ。しゃ。復讐してくる奴が落ち着け。俺に任せろ。あお姉様で君のサポートにあ。ちょっと待って、回復中だ。緊張した新しいキルリーダーには気をつけて。リングは遠く。残り45秒。これは走るしかないか。修理中。エネルギーアーモがいる。ポップアップ。バレルスタビライザーを発見。レベル2だ。修理中。シールドをリチャージしてるところだ。緊張した。めっちゃ緊張したわ。リングが縮んでる。こっちを見てみる。こっちはどうだ。まんまケアパッケージ交換。僕の大好物だ。
ちまった。敵に撃たれてる。ダウンしちゃった。リロード中。あーダメだダメだ。分からへんな分かんなくなってしまった分からんくなってしまった難しい難しいぞ俺はな、神頼みで強くなったんじゃない。努力したんだ。もっと激しく、早く、強く。うちらなら栄光をつかめるわ。今回のチャンピオンです。全ての選択が重要なの。なんか椅子の高さ喉がぐるぐるここはいい着地点になる。いや飛んだるよバーバナスっていうかあれかよプレデターかよプレデターかよあかんかワトソンを殴りすぎた私はずっと選手を見てきた。少しくらいは学んだよ。みんな次のリングに入ってるようだもん。チャンピオン脱落。ボヘープレデターかよま
まいな。うまいな。うまいわ。おっと、俺が新しいキルリーダーか。いいね。順調、次のリングに入ってる。うん。こんな上手い人と一緒にやんのにこんな死んでたらあかんやん。やばい。この人めっちゃうまい。やばい。プレデターやねんけど。動きがおかしいんやけど。私は諦めが悪いのよ。おっと。仲間には指一本も触れさせないぜ。やだ。頼もしすぎる。待ってるぜ。頼もしすぎて。こっちは撃たれてる。一人ダウン。リロード中だ。シールドをリチャージしてるところだ。頼もしすぎて惚れちゃう。撃たれてる。参ったな。ブラザー。ダウンしちまった。ああ、シールドなかったんやった。わあ。怖かったよ。報告キルリーダーが撃破されました。死んだ。死んだ。まだ死んだ。私はまだ死んでしまった。こっちを探索しよう。助けてもらってすぐ死んだ。フォロー入れに行こうと思ったらシールドないことを忘れてて死んだ。倒れてしまった。うん。まだおんねんな。報告キルリーダーが撃破されました。まだ一部隊がデスボの近くをうろうろしてるから。出るよ。出るよ。隠れた。隠れた。何？ライは水飲んでるやん。ば。あードラえもん。
なんでやねん。あ、サバ変えたらよかった。足寒い。あ、こら。バカを倒して時間通りに晩飯を食えば今日は上々。メニューはポークチョップだ。足寒い。激しく早く強く。私は恐れない。今までもこれから。バカ。おバカちゃん。おバカちゃん。おバカちゃん。今回のチャンピオンです。おバカちゃん。虫けらの野望など眼中にない。結果に影響を及ぼさない不活性物質がここに着存在。地しましょう。君はそれだぜ。寒い。足が寒い。行くわよ。準備して。よっこいしょい。標的を発見。ない。ファーストキル、ゲームの始まりだ。リングのカウントダウンが始動。すでにリングの中だ。気晴らしに走り回るかね。あかんか。あそこで落ちてもな。しゃあないしな。あ、やったー。もう起き上がることはないな。お前は頼りになるな。チャンピオンが撃破されました。名実ともにチャンピオンにふさわしいのは俺しかいない。だろ？あそこに敵を発見。早く行くぜ。何者かのここを通ったのね。
ショットガンボルトを発見。レベル2だ。ウィングマンを発見。バレルスタビライザーを発見。レベル拡張ライトマガジンを発見。レベル3だ。悪党がいたぜ。撃たれてる。撃ってるぜ。もう他にはいないようだ。最後のやつは脱落した。敵が近い。ようやくやり合えるわけだ。手が違う。シールド発見。レベル2です。味方味方や。攻撃中。騙されたな。攻撃を受けてる。シールドをリチャージしてるところだ。リーロードリサーチ。すでにリングの中だ。気晴らしで走り回るかね。リロード中。デコイで騙してやる。敵がダウン。撃たれてる。リロード中だ。部隊を撃破。正しい選択をしたわ。パッと手当てをしよう。ケアパッケージを輸送中です。ケアパッケージ交換。手当てする。シールドをチャージ中。敵が間近だ。目の前にいる。撃ってるぜ。どこやどこやどこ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 了解迷子。敵がいた。しょぼそうだ。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーか。すぐに変わってやるよ。敵発見。攻撃が来た。何発か食らっちまった。シールドリチャージ中。撃たれてる。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。シールドをチャージ中だ。来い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 。威力を使う。早く終われ。こっちで問題が。こっちだ。射撃開始。リロード。敵をダウンさせたわ。敵を仕留めた。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル2。ラウンド2。いたぞ。すぐそこだ。カウントダウンが始動。リングの中ね。了解。撃たれてる。リロード中だ。おっと死んだのか。今のが最後の一人だったらしい。スピットファイヤーを発見。シールドリチャージ中。敵が間近だ。目の前にいる。撃たれてる。射撃開始。ごめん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 マジごめんマジごめん。リロード中だ。マジでごめんなさい。撃破されました。チャンピオンを仕留めたのか。汗もかかなかったぜ。いたぞ。すぐそこだ。
リチャージしないと。激しすぎるよ。激しすぎるんだよ。頑張って。ケアパッケージ効果。居眠りは終わりだ。シールドをチャージ中だ。来い。もうすごいな、みんなすごいな、みんなすごいな。誰も相手してくれ。難しいな、難しいな、難しいな。難しい、難しい。バカを倒して時間通りに晩飯を食えば今日は上々。メニューはポークチョップだ。モサはスコープを使わないって私は大砲よ。私を勝利に導く。難しいんだよ。わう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 。今回のチャンピオンです。私はどんな道を進み、どんな扉を壊してでも望むものを手に入れる。あー、関しんど。集中していないとどうなる。よし、俺たちは強い。勝ちたその中でも俺は私特に従うのねに強い。ずっと前から分かっていた。ひょっとしてここに着地できないか。次は足音立てないようにね。瞬きしないで見失うわよ。ふう。勝てる戦いだけを選べ。リーダーに続け、この俺にな。ま、勝てればどっちでもいいんだが。ファーストキル予測できなかった。
新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーだ。気をつけて。手こいで騙してやる。虚空をよしよ行きましょし。フラグを投げた。う。ダウンさせられたわ。騙されたな。あくそ、一人やられた。攻撃が来た。何発か食らっちまった。射撃開始。もう今日はダメなんだ。当たんない。リロード中だ。攻撃が来た。何発か食らっちまった。あのさ、いくら努力しても勝てなければ意味。あー、難しい。なんか猫が猫っぽいことしてるし。あれ。一人じゃ限界を感じているです。はあ、グラップル研磨完了。はあ、はあ、こんなものを息固め切れようとしてても楽勝だぜ。息切れ、動機。両目でもな。姿を見せる必要もねえんだ。死は無知な者に忍び寄る。知性は生存の音に響いてあー、難しいよ。難しいんだよ。今回のチャンピオンを紹介しまあす。ー、なんかスキャンした。ジャンプマスター。俺らはまたとない光栄だ。いつか話してやるよ。飛びますか。飛びました。ひょっとすりゃ次はリーダーに続けこの俺にな。ま、勝てればどっちでもいいんだが。多いよね。多いよね。空多いよね。はあ。しまった。リロード中だ。報告。ファーストキル発生。おぞろおぞろ。敵がファーストキルをゲット。ぼー。ぼー。私頑張ったと思うんだ。敵発見。バスはの足の音って可愛いな。カチャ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 。フラウラー SMG を発見。拾ってくれた。
っちを探索しよう。今日も今日とて助けてもらう毎日でございます。ありがとうございます。俺がよっしゃよくやったみんなでポークショップでも食いにいや、あんた助けてもらったんや。よくやったわ。あかんやろ。ありがとうございます。すみませんでしたでしょ全ては死に絶える。チャンピオンも同じだ。爆弾を握りしめて、今日も私は行く。ボディシールドを発見。今日も今日だって眺めてみようか。ひどい楽勝プラウラなの SMG を発見。うちで咲いてた。取れない。どうかどうかあなたのため。ああ、引っかかった。標準ストックを発見。レベル3だ。バレルスタビライザーを発見。レベル3だ。拡張ヘビーマガジンを発見レベル2だあのカードを持っている。ボディシールドを発見。レベル2だ。ちょっとまた私も何がしたいんかわからへんくなってきてる。を輸送中です。おい見ろよケアパッケージが来たぞ独立変数を設置する。もうあたい何がしたいのかわかんない。新しいキルリーダー。力になれて嬉しいよ。ここを探索した方がいい。悪党がいたぜ攻撃されている。騙されろリロード中だ。攻撃を食らってる。敵を確認。テルミットを投げる。テルミットを投げる。自己修復中。動けない。ダウンした。わダウンしまった敵確認。ーお。もうダメだ。ダメです。リロード中だ。ダウンした。バタン。バタン。バタン9。ベンベンベン。わあ、なんじゃこの服だっせ。ひどい言いようだよ。だせ。だせ。あーうーん。うーん。
難しいな。俺は準備 OK さ。準備できすぎてる。準備の具合といったらこの上ね。行くぜ。システム起動。準備完了。どうしよう。共に歩もう。力強く戦え。今回のチャンピオンを紹介します。私の姿はわかるでしょ。見つけてみなさい。じゃあこの俺がジャンプマスターだぜ。最高の瞬間だ。こっちへ行こう。落ちた。ボディーガード。レベル1だ。攻撃が来た。なんとラウンド1、リングのカウントダウンが始動。次のリングはわあ、バレてた。敵はファンタジーをゲット。なんかもう今日ずっとこんな感じやな。ダウンしてしまった。ダウンだ。ちょっと手を貸してくれ。あー、焼かれた。焼かれた。ジロロロ。地域のリーダーが確定。あ、わチャンピオンが撃破されました。ー、なんで普通になんでってプッとピッパ。もうワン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 。
大切なのは最後まで生き残ること。俺は速さを求めてる。フェンスで囲って追い出すの。今回のチャンピオンを紹介します。シーズン開幕よろしい。よろしい。この場所いい予感がする。勝つのは難しい。あんたにはね。よし。フォーカスる。こらえて。こっちへ行きましょう。ダメージを受けてる。私たちは一人じゃない。こっちを見張るわ。敵を確認した。報告。ファーストリー空間転移。ダウンさせられた。ここに敵がいる。敵と交戦する。俺とお前だけだ。スピーディーに行くぞ。それが俺のスタイルだ。敵をダウンさせたわ。仲間のバナーを持ってるわ。カイロを復活させてあげましょう。リロード中よ。敵を倒した。勝利に一歩近づいたわね。他の部隊の攻撃シールドないのはさすがに。俺のファンに向けてハイチーズ。最強だぜ。まあ。チャンピオンになるのが待ちきれないね。レディーステディーゴー。俺はこういう遊びが好きなんだよ。いいだろ。今回のチャンピオンを紹介します。まあ。ジャンプマスター。俺らは高所恐怖症じゃないからな。助かるぜ。最高の瞬間だ。
戦いが始まったようだ。楽しみ。おい見ろよ、誰か陣地に侵入してきたぞ。リングのカウントダウンが始動。もう次のリングにいるのか。勝利の顔。フラグを投げる。敵をダウンさせた。攻撃を食らってる。リロード中だ。リロード中だ。くそ、痛えよ。回復中。くそ、何投げ。動けない。敵を確認した。リロード中だ。敵を倒した。もう起き上がることはないな。リロード中だ。敵が近くにいるよ。撃たれてる。リロード中だ。敵を確認した。さあ黙られろ。騙されろ。ダウンした。ナンパにゃ調子悪や。すぐ死ぬ。なんと怖い顔してるですあなた。俺の姿が見え消える。また現れたらお前は終わりさ。共に生き延びる。暑い日には鋼鉄の冷たさがたまらない。今回のチャンピオンです。私はどんな道を進み、どんな扉を壊してでも望むものを手に入れる。サンキュー。いい準備運動になったわ。みんないい？派手に行きましょう。当然合流するぜ。ああ。ああ、咳がうざい。ゲラダダ報告。追っ始めてくれたようだな。カウントダウンが始動。聞いてないです。助かる。おお、仲間のためなら当然さ。エネルギーアームを発ライトアップスコープを発見。中距離用だ。R99 を発見。スナイパーストックを発見。レベル3だ。報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーよ。背後に気をつけて。
さあごもっと驚くなよ。保管庫の鍵を手に入れた。残り1分。リングは近い。でまあチャージライフルを発見。チャラー残り45秒。じゃらーリングは遠くない。大丈夫だな。標準ストックを発見。レベル2だ。へにょへにょかっぱ残り30秒。リングが閉じるぞ。スコープを発見。スナイパー用だ。残り10秒。リングはすぐそこよ。拡張ヘビーマガジンを発見。標準ストックを発見。レベル2だ。リングの閉鎖が始まっています。どうしよう。リングが動いてる。中には誰もいない。助かる。礼はいいが金なら受け取るぜ。報告。ケアパッケージを輸送中です。おい見ろよ。ケアパッケージが来たぞ。買える。うん絶対漏らすやろ。敵発見。こっちはどうだ。うん了解。あったと思うよ。敵を発見。スコープを発見。フェニックスキットを発見。絶対使えへん。当たらへんもん。ヘビーアーモーを発見。なんもなかったはずやけど今日は。ありがとう。その感謝に恵みあれ。いいものがあるかもな。撃たれている。敵と交戦中。いいものがあるかもな。もう一個って言ってんのにさ。ダウンしてしまった。ラウンド2。リングのカウントダウンが始動。騙されたな。攻撃を受けてる。参ったな。2人だけになっちまった。待って。撃たれてる。騙されろ。テルミットを投げる。テルミットを投げる。敵を倒した。練習してきたようね。シェーイ。リロード中だ。見えん。味方のバナーを広
したんやけどな。行くんか。騙されろ。寒い。持ち場を確認せよ。別部隊が接近している。ね伏せて空爆確認。やられた。ダウンしたわ。チャンピオンも大して弱くなかったな。閉鎖まで残り1分。リングは近い。このミラージュが助けてやる。ありがとう。助かった。待って、シールドをリチャージする。フェニックスキットを発見。うっそそんなことがあっていいのかよ。引かれて死んだ。引かれんのは知ってたけどさ。困ったな、もう。撤退撤退。騙されたな。リングが閉じるまで残り10秒。独り言はやめてさっさと行け。他ここに行きたかったんだよ、私はよ。走る走る。ふんがふんがふんが。はい。多分大丈夫やと思う。よっしゃ。これはもらっていくからな。これはもらっていくから。絶対バンガの人も絶対思ってるよ。引かれたって思ってるよ。派手に行きましょう。他んこ行こほんまに。 R99 を発見。あっとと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 と。デコイで騙してやる。デコイエスケープを使う。あかんは開けたかったのに。うわー怖っ。保管庫の鍵。バイバ助けてもらえるか。治療中。攻撃されている。リロード中だ。ダウンしてしまった。ーイ。ほ敵を確認した。ラウンド3リングのカウントダウンがほ始動。ほ。移動する。見つかった。撃たれてる。えわからん。今から見んの。226ある。ほんまや。倒した言ってたのにな。違う人のアシストになったんかな。いつも通り。一緒には行かへん。いつも通り行かせて、私らは9時半から。えはあ、難しいけど楽しいな。ほほんほほん。やることがあるからテキパキ行くよ。テキテキいくよ。リングは魔物だ。
あの笑顔のロボットと戦わずに済めばいいんだがな。冗談さ。あいつは大丈夫。てかみんなと一緒でな。めっちゃ寒ない？めっちゃ寒ない？寒ないない寒くないあー寒くない？ここに来たんじゃない。道中で大量の人間を倒してきた。寒くない？え？何が？ゴミ水みたいな薬絶対飲まへんいやいや断固として拒否をする。なんかじゃあブロンかな。全然飛べへんねんけどこの人どういうこと？ここに着地しよ行くぞ。準備はいいな。さっきの人やから電車で跳ねられたらさっきの人やからそんなのも嫌やねんけどなんなんこの色おかしいんじゃん報告。ファーストキル発生。ファーストキル。ラウンド1。リングのカウントダウンが始動。やだ手羽先しか残ってねえんじゃん。あれでもこの薬美味しいな。美味しいなって言ったらあかんねんけどな。なあこの薬美味しいな。ちょっとドスッとするしう。フラットラインを発見。ほらよし、これは使えるな。ボディシールドを発見。レベル1よ。ディボーションを発見。ありがとう。ポップアップを発見。ハンマーポイントだ。レベル1よ。ショットガンボルトを発見。レベル3よ。報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダー。注意しないとね。待ってどっかに薬ついた。ネタネタする。残り1分。リングは近い。スナイパーのスコープはないか？リングは近い。残り45秒。リング近いの？ほんまや。リングまでもう少し。残り30秒。近かった。ライトラバシェケ敵を発見。リングは近い。ポップアップを発見。チョークよ。敵が近いぞ。敵見つけた。警告。リングスコープが欲しの閉鎖始まっています。い。リングが縮む。ボディシールドを発見。ありがとう。何これ？こいつは弾を通さない。ジンダジンタンジンタン。報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーよ。わお。どこや？こっちか。こっちは撃たれてる。
粒飴って何なんだよ。スコープ欲しい。したい。ここに敵がいる。報告。新しいキルリーダーが生まれました。どこ？誰か新しいキルリーダーをかわせてくれ。あった。なんでアクションライトマガジンを発見。レベル3だ。やっとじゃんする？あ、じゃあもう知らへん人ともう何百回としてちょっと疲れてきてはあ、あかんやん神々が望みたまえば勝利は我らに。これ例の神社？俺はこういう遊びが好きなんだよ。最後まで諦めないこと。ほんまに意思疎通できるいや、こっちに入らんのが嫌なんじゃなくてな、聞こえへんねん。私目が聞こえないのですよ。なんか微妙な味やなこれ。美味しいけどってなる。飲み慣れたら普通かもパパが何これ、生姜湯？出来合い生姜湯を作ってぼさっとしてないで降りるわよ。ちょっと待って、マイクじゃマウスマウスチューネタネタするよな。なんかどっかついてんやでな。首しみんのは嫌やな。やばい、競り負けそう。私に眼力を恵みたまえ。やばい、なんで私片耳でやってんやろ、アホなんかな。やっぱりマウスがネチネチしてる。我ら二人だけ。落ち着け、俺に任せろ。次は失敗しない。こんなだだっ広いとこで蘇生する。私バカ。私きっとバカなのよ。仲間のバナーを手に入れた。
怖い怖い。治療中だ。おっと。傷を手当てしている。デコイを行かせる。広がりすぎてる。マップを確認しろ。残り45秒。リングは遠くない。大丈夫だな。残り30秒。えらいとこまで行ったな。RE40 ボディシールドを発見。レベル1だ。落ち着いて、すぐに行く。リングはすぐそこよ。残り10秒。リングが閉じるぞ。新しいキルリーダーが生まれました。トリプルテイクを発見。新しいキルリーダーよ。気をつけて。傷を手当てしている。ウィングマンを発見。ケアパッケージ輸送中。あのケアパッケージにはいい装備が詰まってるはずだ。カーゴボットを倒エネしたわ。ルギーアーモを発見。報告。チャンピオンが撃破されました。あれでチャンピオンだったのか。バックパックを発見。レベル2だ。私のよ。パパッパパッパパッ。こっちはどうだ。我が名はブロス・フーンダル。我がのブロスンダーだって。我がのブロスンダー。リングのカウントダウンが始動。治療中だ。ちょっと待て、回復中だ。ちょっと手当てをしているわ。合流合流。
上か。カーゴボットを撃った。ブハ。拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3だ。頼まれてちょうだい。スコープ拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3よ。デコイで騙してやる。開いてんの。バックパックを発見。レベル2よ。よし、これは使えるな。警告、リング閉鎖中。あっちに敵だ。敵と。ほら、誕生日プレゼントよ。攻撃されている。少しシールドをリチャージする。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ効果。ボディシールドレベル3よ。さあ、デコイの出番だ。アークスターを投げた。アークスターを投げる。攻撃されている。フラググレネードを投げた。シールドリチャージ中。リロード中だ。シールドをリチャージ中。ボディシールドを発見。レベル3よ。フラググレネードを投げた。騙されろ。敵を確認した。攻撃されている。シールドリチャージ中。シールドをリチャージ中。ラウンド3。リングのやられてる。リロード中だ。リングの中だ。ナイス。敵に撃たれている。リロード中だ。少しシールドをリチャージする。パッと手当てをしよう。シールドをリチャージ中。攻撃が来た。何発か食らっちまった。射撃開始。リロード中だ。敵部隊が到達。少しシールドをリチャージする。ええパッと手当てをしよう。え。いけてんの。報告、新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーに気をつけろ。攻撃されている。
チャージ中。別の部隊がいた。攻撃されている。主審を信じなさい。で声を行かせる。治療中だ。攻撃が来た。何発か食らっちまった。攻撃中。熱っ当たった。撃たれてる。シールドをリチャージしてるところだ。ケアパッケージ接近中。シールドをリチャージしてるところよ。騙されろ。シールドをリチャージしてるところよ。あっちに敵だ。別の部隊がいた。攻撃されている。戦闘中。テルミットグレネードを投げる。で声を行かせる。ラッキーだな。もう次のリングの中だ。リロード中だ。交戦中。新しい部隊が現れたわ。戦闘態勢。挟まれてる。撃たれてる。攻撃されている。テルミットグレネードを投げた。シールドをリチャージ中。金か金なのか。を投げる。ダウンしてしまった。テルミットグレネードを投げた。撃たれてるわ。リロード中よ。ふーん。騙されたな。必要ならヘルスドローンを使いな。シールドをリチャージしてるところよ。治療中だ。シールドをリチャージしてるところだ。シールドをリチャージ中。で声を行かせる。気をつけろ。あなた。攻撃中。リロード中よ。あれか。あそこ。あそこか。リロード中よ。リロード中だ。あっちに敵よ。シールドをリチャージしてるところだ。見つかった。何発か食らっちまった。あっちからもこっちからも忙しいなもう。シールドをリチャージ中。警告。リング閉鎖中。全員がリング内にいる。これも進行。騙されろ。自然の力を召喚する。エリアをスキャン中。攻撃されている。リロード中だ。攻撃が来た。何発か食らっちまった。少しシールドをリチャージする。ダウンしたが来ている。うちらだけになったわ。敵をダウンさせたぞ。シールドリチャージ中。アクト、誰かここにいたな。ラウンド5、リングのカウントダウンが始動。敵をダウンさせた。撃たれてるわ。諦めるな。そうすれば勝てる。リロード中だ。は落ち着け。俺に任せろ。リングが近い。残り45秒。助かる。
シールドリチャージ中。ヘルスドローン展開中。パッと手当てをしよう。ちょっと手当てをしているわ。リングまでもう少し。残り30秒。味方のバナーを拾ったわ。シールドリチャージ中。ボディシールドを発見。レベル4よ。リングが閉じるわ。狩りに戻る。騙されたな。ダウンしたが生きている。新しいキルリーダーよ。気をつけて。あー、突っ込んでたやつでもどうしようもないよな。2やった。突っ込んじゃった。エイペックスのチャンピオンが誕生しました。ああ、でもキル2取ってる。何があったんって感じ。なんかサブ。え、入ったで。なんでもいいわ。うん。うん。てか普通に寒い。どうしたん？あるそこやろ？この子どうしたん？エレかわいいですね。寒い、普通に寒い。女子らしく膝掛けしとくわ。全く。力を合わせれば勝利に恵まれる。寒い。今日という日はいつか誰かに話せる時が来る。そうだ、こんなことがあったんだぜってな。寒い。寒い。チャンピオンです。挑戦には栄誉がある。勝利には誇りがある。ジャンプマスター、俺らは高所恐怖症じゃないからな。助かるぜ。俺を倒したい奴はいるか？まずは俺を見つけろ。忘れないで。僕らは勝ったからここにいるんだ。自分の力を信じて。俺を倒したい奴はいるか？まずは俺を見つけろ。リーダーに続け。この俺にな。勝てればどっちでもいいんだが。俺は強い。しかも2人いる。だから強い。いいぞ、最高だ。戦おう。言葉が出ねえ。実は俺の勝ちだ。後でミラージュの衣装を5割引きで売ってやるぞ。虹の色は全部揃ってる。あー、ごめん、おるわ。いいね、こうでなくちゃ。さあやろうか。あ、上に隠れてよかった。チャンピオン脱落。敵ながら見事な活躍だった。上に隠れてやり過ごす大作戦。
大作戦じゃない。ヘムロックゲットだぜピピカチュウ。父ちゃんどこ？あんな端っちょまで行っちゃって合流するの大変やのに。おるよ。一部隊目次確認したよ。そのまま出てそっち行こう。うん。あっち行こうあっち。向こうはどうなってるかな。そこ取った。寒っ。あー飛んでる。青か。オッケー。言っとくぜ。新しいキルリーダーか。ごめん、青やったからしょぼいと思う。カバン頭なかったしちょうどいい。あと1分。リングは近い。標準ストックを発見。レベル1だ。ないねー。リングは近い。ないね全員注目。リングまでもう少しだ。閉鎖まで残り30秒。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーに気をつけろ。ヘルメットを発見。レベル2だ。10秒。リングが催促してやがるぜ。警告、リング閉鎖中。リングが閉じるぞ。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ交換。パパが早い。パパが行くの早い。うんまうんまうんま。上見た？あ、してる。いや。フラットラインを発見。フラットラインを発見。こっちは VK の方かな。普通ノント。普通ノントって言い方変やけど。ん？フラットラインを発見。
何がちゃうのって感じやんな、これとこれ。来た。いいものがあるかもな。リングのなカウントダウン標的を発見。撃ったん？あ、来てんの？オッケー。了解。一人？おっと、前の建物の中。自然の力を召喚する。結構騙されろ。青。鉄部隊が現れたぞ。デコイに任せろ。入ったか、入ったかね、入った。あーかん。しまった。攻撃されている。で拾わんでいいよ多分今ので3部隊4部隊ぐらい来てた。あっちはあっちで遅延してたし、こっちはこっちであー、まあいいか。寒いなあ。あ、カーゴボットウィーンって飛んでった。着陸地点まで競争だ。私はブロスフーンダル、ブラッドハウンドと呼べ。今回のチャンピオンです。よう、俺様を動かすことはできるかな。面白くなるぜ。はは言うまでもなく俺がジャンプマスターだ。忘れないで。僕らは勝ったからここにいるんだ。自分の力を信じて。スピードを感じるか。最高だぜ。えらい、青いいなラバナ最初の脱落者の誕生だ。攻撃されている。すでにリングの中だ。気晴らしに走り回るかね。攻撃されている。チェイス開始。ダウンしてしまった。撃たれてる。よいしょ。あー、ごめん、もうあかん絶対忘れないよ。思い出あかんわ、ごめん。はあ、今のは私が悪かった。悲しかった。
寒いけどやっぱ膝掛けしたらちゃうもんやな。私はブロス・フーンダル、ブラッドハウンドと呼べ。限界は挑むものじゃない、超えるものだ。今回のチャンピオンです。いつかは死に追いつかれるっていうが、それはどうかな。俺がジャンプマスターだ、当然。行くぞー。どこ行こう。プレスウルトラなどこまで行ったん？大丈夫？ああ、いけたいけた、よかった。私はチャーラの呪いにかかった。私はチャーラの呪いにかかったのだ。あなたはトリプルテイクの呪いにかかるがいい。ゲームの始まりだ。ああこっちこっち、そっちじゃない。嫌やねんけど、こんな重装備勝てる気せんわ。チャーラーふん。スコープが欲しいわ。私スコープが欲しいわ。あっちに行っちゃうんだからね。プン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 のプーンぽよん。あ、そりゃアーマーないわ。早く来やな。おへそ取られるわ。おへそ取られねえ、咳止め効かないよねねねねー。かごちゃん。イエーイ。レアアイテムはいただきだ。はーい。はーい。ふふふふふペペペペあげる。ヘルメットはいただいた。新しいキルリーダーが発生しました。気をつけろ、新たなキルリーダーだ。残り1分だ。ピタリングはすぐそこだ。あともう少し。ぽよん。ない。何欲しい？残り45秒。歩いても間に合うな。標準ストックを発見。レベル2だ。何欲しい？金アーマー？はい。はいヘル。メットを発見。レベル4だ。ヘルメットを発見。レベル4だ。俺のおい、敵がいるぞ。
なんでそんな変な方行ってんのはいはいはい、ストップストップストップ。はい。残り10秒。さあ急げ急げ。え、助かる。ないの？持ってないの？しゃあないな。あばよ。リングが移動してる。急げ。せっかくあげたのに新しいキルリーダー白ヘルメットぐらい持っててもいいのに。はいおいで。早く。あーでも激戦地やねんな。ケアパッケージ輸送中。ケアパッケージ降下。神の恵みだ。来てないの？もしかして。だっていてないもん。こっちにいいものがあるかも。おらんって。上にデスボックスあるし。と安易な行動をとってみるわ。じゃあ堂々とお邪魔しますって入ってったでこの人。上にデスボックス。チャンピオン撃破。お。はい、しょうもない。初動でのバトルやからね、多分。ヘルメットを発見。レベル2だ。よーこせー私にそれをよこせーチェキ。チェキ。いやー、ひど。うわ、撃つ。怖い怖い。この人怖い。この人怖い。DV です。あと11やん。えい。なんでリングの外行ってんのなんでリングの外行ってんの？ウケるわ。スコープ、スナイパー用のスコープを見つけたら教えてちょうだいな。こんなチャーラ使えないわよ。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。報告。キルリーダーが撃破されました。なんか静かすぎて嫌やねんけど。レース開始。静かすぎじゃない？ディボーションを発見。リングは近い。時にも恵まれている。これはあれなんじゃないの？チャーラから変えるチャンスよって言われてる気がするんやけど。変えようかな。リング閉鎖まで残り45秒だ。遅れても運んでやんねえからな。近距離用だ。いらん。こっちはこうする。ありがとう。間違えたー。こうやっちゅう傷を手ね当てしている。こうやっちゅうねリングはすぐそこだ。あと30違秒。うってこ
こっちを取ろうと思うんだな。ちょっとな、白っていうのがな。リング閉鎖まであと10秒。あそこ絶対通らなあかんの。もう私たちを穴ぼこにしてくださいって言ってるようなもんやん。閉鎖が始まっています。どうしよう、リングが動いてる。中にデスは誰もいボない。紫。ケアパッケージ輸送中。行くしかない。ケアパッケージだ。いいね。あれある？あ、ないわ。いいわ。あー、音がしてる。やだな。来たくないな。あ、おった。おるよ。紫。あー、ごめん、無理。あー、もう一人来たー。あー。ダメだこりゃ。ダメだこりゃ。しかもダメージ数一緒ってどういうことな？ちゃんと当ててよね。サブ。もう生姜湯作ってくれたけど、もうぬるくなっちゃった。大切なのは最後まで生き残ること。レディーステディー。ノー。だ。今回のチャンピオンを紹介します。予想通り。言うまでもなく俺がジャンプマスターだ。なんか物騒な音してんけど。おう、飛んでった。スピードを感じるか？最高だぜ。間違えた。こっちには何があるかな。取れない。最初の脱落者の誕生だ。ラウンド1、リングのカウントダウンが始動。よし、リングの中に。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。
よーし乗ってきたぜ。敵敵上を狙わなあかんで、上のちっこい方。上に当てたら下が落ちるんやね。上のプロペラんとこ当てたら、下狙って撃ったら破裂して落ちひん、ドロップせえへん場合がある。これじゃ足りねえ。まだまだ上げるぞ。あ、でもここで園内なんや。あら、えらい隅っちょなわけでもないんだな。これあげる。よいしょ。ダブルタップ今。じゃあ、チョークか。ボディシールド発見。レベル2ね。持ってる。警告、リングの閉鎖が始まっています。すでにリング内か。走りたかったのに。あんまこっちに降りてくるのを見てないから大丈夫やと思うんやけど。多分大丈夫なはず。ケアパッケージ輸送中。聞いて、ケアパッケージが来る。ケアパケの方行こうか。せっかくやし。これ、ここ見た？あら、残ってるね。あったわ。ポキーン。上見よう。R3 ライトアーマーを発見。バックパックを発見。レベル2だ。大丈夫、速度には影響出ないぜ。レース開始。あれ？降りた？もう。降りたっていうか、ケアパケのあれが消えたなと思って。誰か取ったんかな？人は、誰かいたぞ。クッキー売りじゃなさそうだ。大丈夫。遠すぎて。いや、ケアパケ取ってないけど、消えたから、多分。場所いまいちどこか分かってる。あらー、またリングないだよ。あ、トラブル発生。あっちに悪い奴らがいるぞ。売ってもいいんだけど。あ、レースかな。
めっちゃ警戒してた。ちゃうわ。一人降りてきたんか。1、2、3部隊が三つどもえしています。3部隊で三つどもえしてる。報告。新しいキルリーダーが生まれました。警戒を。新しいキルリーダー。めっちゃ三つどもえってる。無理に打つ必要もないかなって気する。ウルトントン。報告。チャンピオンが撃破されました。チャンピオンは判断を誤った。俺を撃ってるのか。当たった。どうしたん？三つどもえが終わったっぽいよ。来たんかと思った。あそこに誰かいるぞ。敵確認。射撃開始。爆発するぞ。紫。どことで撃ち合ってん。あっち。ここにおる。こっち。撃たれた。向こうも紫。どうだ、まだ欲しいか。シールドをリチャージ中。報告。ケアパッケージをレース。聞いて。ケアパッケージが来る。気をつけて。他の部隊に攻撃を仕掛けて。間違いない。誰かに狙われてる。紫72。シールドをチャージ中。新しいキルリーダーが悪人だね。ごめんごめん。それは無理や。ゲームができあっちに敵だ。了解よ。やばい、みんなでなんかあれやねんけど、長距離戦してんやけど。まあこうなるよねこうなるよね。寒いんやろな。ふくらはぎ出してるママですら寒いなと思うのにあ、服着私を驚かせてみて。全てお見通しだけど。
限界は挑むものじゃない、超えるものだ。今回のチャンピオンを紹介します。私の姿はわかるでしょう。見つけてみなさい。行こうよ。準備して。レース開始。撃たれた。行くぞ。リロード中だ。来てんで。ごめん、連れてきてもうた。報告。ファーストキル発生。ファーストキル予測できる。攻撃を受けてる。次のリングは遠い。あ、もう無理、死ぬ。リロード中。任すとこ。どっか行った？見つかった。攻撃を受けてる。あわよカードボット。レアアイテムはいただきだ。だっておるもん。ほんまに死にかけ5秒前やねんって。あっち。あーダメー、死んじゃう。リロード中だ。無理やって、ほんまに回復もないのに。あと5発しか弾ないのに。リロード中だ。やー、焼け焦げまいんだよ。てかこんなとこ来る人おんねんな。こんな僻地に。こんな僻地に。ひどい。ひどすぎる。はあ。気分を変えて。あんな僻地に人が来るなんて私は思わんかったよ。なんかこっちやったらザリザリしてんな。あ、カーゴボット。ドゥンドゥグドゥグドゥグドゥンドゥグドゥグドゥグ。自分の実力には自信があるわ。面白くなりそうだ。今回のチャンピオンを紹介します。頑張るぞー。降下する。こらえて。待ってー。
どこ行くどこ行く。はい。エピセンターエピセンアップトン。また中途半端なところにまた中途半端なところに降りて。お前の武器ねえからえ、撃った今。戦いが始まったようだ。楽しみ。バイバーイ。リングのカウントダウンが始動。次のリングまで距離があるわ。じゃら何が起きてもは？ママ撃たれてないけど。ライトアップショットガン拡張ヘビーアモを発見。グラップルを使用。あと1分。リングは近い。あ、報告。新しいキルリーダーが生まれました。新しいキルリーダーね。気をつけて。リングはかなり遠い。タイムリミット。グラップルを使うよ。あ、うわー、来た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 ちょい。痛いな、もう。怒った。おこぷんぷん。敵への攻撃を開始する。シールド大丈夫ねえわい。攻撃を食らってる。警告。リングの閉鎖が始まっています。マップを見て。リングが縮んでる。まあ、しばしまたりや。次のリングそのまままっすぐ走ってってマップを。確認して。行って。行くから行って。自己修復中。いやー、やらにやらに。行くぞ。ケアパッケージ効果。他の部隊からも攻撃されてる。集中して。行くよー、行くよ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 。相手したらあかん。こっちへ行こう。シールドをリチャージ中。こっちにいいものがあるかも。父ちゃん、早く来てください。なんでそっち向いてるのあさらない。早く来る。
っちにいいものがあるのかも。父ちゃんちょっとマジ急ごう。リング来るから。グラップルをしよう。鍵は見つけてないよ。油断は大敵や。ほらリング来た。こっちやこでっ。ちを探索しよう。走れ。頑張れ。頑張れ。ラウンド2リングのカウントダウンが始動。新しいキルリーダーが確定しました。新しいキルリーダーです。気をつけて。おーい、頑張れ。走れ。回復中。でも警戒はしてる。虚空使えばいいのに。こっちこっち。早く早く。注射器を発見。走れ。敵行け。てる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 。そこの薬取っといてな。多分おらんと思うけどな。おらんことを願いたいとこやけど、油断は故障箇所を修理しよやらん。サプライボックスがあるわ。う。こっちへ行こう。スカイフックのそばなんか。報告キルリーダーが残り1分撃破されました。リングは遠くない。グラップルを使うよ。報告チャンピオンが撃破されました。へえチ。ャンピオンは判断を誤った。リングは遠くない。残り45秒。あら。残り時間は30秒だけ。リングは近いぞ。デスボックス。ボディシールドを発見。レベル2だ。フェニックスキットを発見。下にも2つ。リングまでもうすぐ。残りは10秒。拡張ライトマガジンを発見。レベル3だ。みんな、新しいキルリーダーが確定しました。警戒を。新しいキルリーダーよ。報告ケアパッケージを輸送中です。ジップラインで飛ぶ準備はいい？あー、ごめん。ジップライン打ったとこに敵が。行く？もうギリギリ園内やねんな。園外か。上。こっちにいいものがあるかも。乗らん方がいいよ。貼っといてなんやけど。あっちに敵がいる。あそこに一部隊降りた。見えた。見た。手前じゃない。中に降りてんのを見た。次はラウンド3
リングのカウントダウンが始動。詰めるの？気づいてないな。どっちでも戻ろうか。登られへんわ。どうする？上行く？あんま変なとこ入ったらハマって抜けへんとかあるからな。はい。キルリーダー撃破。あとどっちに縮むかなぐらいの話であとどっち方面に縮むかなぐらいの話で。お？上行ったん？だろうね。間違いない。誰かに狙われてる。ケアパッケージで輸送中。ケアパッケージ降下。攻撃を食らってる。本気を出してたの？簡単すぎたわ。はあ、良いんだよまだ面白い組み合わせやな。ブラハとライフラーって。敵を発見。ラウンド4。リングのカウントダウンが始動。だー。
頑張って楽しんで死なないで。一緒に敵を殲滅しよう。今回のチャンピオンです。やるべきことをやるだけだ。どこ飛ぶん？どこでもいいけど。戦場はこの下だ。報告。ファーストキル発生。ファーストキル。グラップルをしよう。熱い。あつだだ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 。はあ。あー、紫かー。イエー。嬉しい。ポップアップを発見。ハンマーポイントだ。スナイパーストックを発見。レベル1だ。ショットガンアモを発見。EVA8 を発見。あー、私がパス使ってるってもう違和感の塊しかないんやけど。新しいキルリーダーが発生しました。気をつけろ。新たなキルリーダーだ。さっきのエヴァ8もらっていい？ショットガンアモを発見。バレルスタビライザーを発見。レベル3だ。使って。使える？あと1分。これは使える。グラップルを使うよ。チャンピオン撃破。チャンピオンが倒された。あまり強くなかったのか。ありがとう。リングは近い。今日は神々の祝福を受けるとき。ライトアモを発見。今日は神々の祝福を受ける。かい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 。残り30秒。安全圏はすぐそこだ。残り10秒。リングはあと少しだ。うん。警告。リングの閉鎖が始まっています。マップを見ろ。リングが動いてる。ディボーションを発見。
こでボディシールドを発見。なんでまだシールド着てないん？ケアパッケージ効果神の恵みだ。びっくりしてんけど。あるじゃん。お、やった。バックパックを発見。レベル3だ。はい、取って。持ってるから。早急に取ってください。ほんまそんなしょうもない死に方せんとってよ。ちゃんとピンあったら、打ったら反応してよ。バックパックを発見。レベル3だ。先取りに来る。押し込みできひん。押し込みでなんかできひん。じゃ。どうも。行くぞ。うわー、危ね。楽しい。やばいな。ちょっとパスの楽しさが分かってしまった。あ、言ってるやん、さっきから。なんで来てないんってずっと言ってるやん。あー、おるなー。あるで、ここに。ボディシールドを発見。レベル1だ。文句言うなよ。文句言うな。ラウンド2、リングのカウントダウンが始動。電車来たよ。もう空いてるな。あ、ほんまに死ぬからやめて。こっちにサプライボックス。わあ、ごめん、なんもなかったわ。うん、なんかで、駅は、電車が来た時だけ開くサプライボックス。まあ、そこにレアが入ってるかはお楽しみやけど。ちょっとあなた。パパ見て。この猫団子見て、見て、さっきすごい肉団子みたいになってた。っていうかさ、マウスパッドの上に乗らんとってよ。気をつけろ。新たなキルリーダーだ。リングは近い。時にも恵まれている。こんなに玉いらんけどな。リングは近い。知らん。残り1分を切った。あー、ちゃうわ。しばし待たれよ。残り30秒。リングは近い。こっちか。デスボこっちにデスボックス。グラップルをしよう。ー。痛い。あーかっちょよく乗れるかなと思ったらかっちょよく落ちてったわ。リングまでもうすぐ。残りは10秒。次のリングをスキャン中。ミニマップを確認して。ヘルメットを発見。っていうかさ、レベル2だ。マップをはよ、取りに来て。リングが動いてる。不思議でしゃあないんやけどさ。シールドセルをそうそうシールドセルを発見。シールドセルを発見。今のは忘れて。敵を確認。ヘルメットを発見。レベル2だ。ケアパッケージ効果。
まあ7部隊しかおらんのか。次のアンチに走るという手もあるんやけど。あ、ボディシヘビーアモを発見。つい癖で。そこに人がいたみたいだ。敵1部隊まるっと。あっちから行こうか。こっちを探索しよう。ラウンド3リングのカウントダウンが始動。お、人が来てない。あ、誰かリスポーンした。攻撃されている。少しシールドを入れたらああ本気を出してたの？簡単すぎたわ。挟まれてたん？ああえ？誰？そう？集めるために行ってんじゃないもん。はあ。放送切ろうか。終わろうか。だらだらやってもしゃあないし。バイバイって。おやすみなさい。